はい、皆さんこんにちは。ミノチャンネルのミノアです。いつもご視聴ありがとうございます。今日はミノア塾です。はい、ということで、今日はですね、誰でも大金持ちになれるチャンス到来というお題で話してみたいと思います。まあ、結局今何やったらいいですか、どう何したら、ね、お金持ちになりますかって質問も結構あるんですよ。で、前も言ったことあるんですが、やっぱり時流に合ったこれから伸びる、産業に、産業っていうのかな、なんかまあそういう波に乗りましょう、それをやるのが手取り早いですよって話したことあるんですが、もちろんやっぱり IT 系の話になってしまいます。はい、でちょっと振り返ってみたいなというふうに思うんですが、ちょっと書いておきました。1995年にこれよりも10年前に日本ではインターネットっていうのが出たんですけど、それは皆さんが使うインターネットではなかったので、皆さんがやっと使えるようになった、ね、庶民に降りてきたっていうのは1995年ぐらいの時代。それから10年後にはもうですね、スマホというのが生まれて、アプリっていうのがあって、このインターネットってもう電話線につなげてた時代です。それがもう線がなくなっちゃった時代ですよね。で、2015年ぐらいにやっぱり、SNS と YouTube、 これやった人お金持ちになりましたよね。 YouTuber なんていうのが生まれたのはもう今から8年ぐらい前にやってた人の勝ちじゃないですか。もうこの辺の時代ですよ、この2つやってたらよかったのは。そして2025年、今2023年ですけど、今また暗号資産のブームがこれから来そうだみたいな話がよく出る。TikTok 見てもですね、もうやたら、なんか出てこない、暗号資産で儲けようとか、まあ、そういうのいっぱい出てきますね。いっぱい出てくるよね。これさ、暗号資産ってここに書いたんだけど、仮想通貨ってあんまり世界じゃ言わないらしいのよ。あ、そうなんですか。うん、仮想の通貨っていうとなんかないみたいじゃん。はい、でそれで日本の結局国の方もその名前やめようって言って、税金取れないからだと思うのよ仮想だと。だから現実味を帯びた名前にしようっていうことで、今暗号資産っていう言い方するように変わったんだよね。はい、で、2025年には今本当にまだ出たばかりメタバース、NFT、2年前に NFT を出て、今ちょっと下がり気味というか熱が下がってる感じ、うん、でもまた復活しますよ。あと DAO っていうのは、DAO とか分かる？名前は聞いたことあるんですけど、詳細全く分かんないですね。例えば SNS で、やろうと思ったら Facebook っていうのに、使おうと、インスタとか Twitter 使おうと思ったら、そこのサーバーにアクセスしに行かなきゃいけないじゃん。で、見る人もそこのサーバーに見なきゃいけないよね。そういうふうに一箇所の集中した主がいて、そこに見に行くっていうことじゃない、みんな、まあ、ブロックチェーンって言葉であるように、はい、もうどんどん広がって集中した管理人がいないことを DAO っていうらしいの。で、さらに2035年、これもう12年後の未来ですね。何になるかっていうと、ここまでは半導体の世界だったのが、コンピューターが難しくなってくるんですが、もう量子コンピューターっていう時代になり、その量子コンピューターは仮想現実、これメタバースっていうのも仮想の世界なんだけど、今のメタバースではない、なんか映画でも見れそうな、もう完全にタッチができるとかさもう本当の仮想の世界に入れる。なんかあれもあったよね、シュワちゃんのさ、仮想現実の中で海外旅行とか旅行ができるみたいな映画があったりするんだけど、まあ、本当にその世界になるものが出る。もう要するにコンピューターでそれを表現しようと思った時のスピード、ね、仮想の世界でじゃあちょっとマティーニちょうだいって言ってマティーニ出されて、バーテンダーがそれで作ったのを飲むなんていう、そもそういう世界があるとしたら、超ハイスピードで計算しないとその映像にならないじゃない。だからその世界になるともう半導体じゃなくて量子コンピューターの世界に入ってくるっていう。今の現在、株式会社メタとか名前が変わったけど、アメリカのアップルもそう、会社はですね、もうこの量子コンピューターを研究してるんですよ。で、作ろうとしてるの。まだまだできないけど、何兆円もかかってこれを開発しようとしてる。もうみんな今ここを目指してるわけです。で、よく言われる、ほら、Web3 の時代とか今言ってるじゃない。はい。で、時代的な背景で言うと、そう、どうだろうな。まあ、インターネットが生まれたのが、Web1 ぐらいの、ね、世界だとしたら、まあ、ここの途中までが Web1 だとしたら、もうこの辺が
Web 2.0 とか、うん、なんか Web3 と Web3.0 は違うんだってね。またそれも分からない難しくなっちゃうんだけどさ、そこまでは調べてください皆さん。はい、でここでスマホとか結局サムソンとかアップルとかがめちゃくちゃ儲かってるわけでしょ、はい、インターネットの時代もあのプロバイダーって言葉があって今最近言わなくなっちゃったんだけど、うん、プロバイダー業者はすごい儲かった、うん、あとはなんとかドットコムとかなんとか JP とかっていうのもこの辺の時代に生まれたわけだよね、うん、その業者も儲かるよね、うん、インターネットっていうので、まあ、楽天もそうだしあの他の企業もいろいろそれでインターネットが生まれてから大きな会社儲かる会社で儲かったから今これの話してるんだけどね、はい、儲かる手段があるわけですよ。もうフェイスブックここに来たフェイスブックなんてのは大学生のサークル活動じゃんもうあれは。あ、完全に女の子と知り合いたいから自分の経歴みたいのを載せられるページを作って、うん、でお友達同士でつながろうっていうのが最初のやつがフェイスブックじゃない、うん、はい、そんな感じっていうのはもう誰でもお金持ちになれるチャンスっていうのがそこにあったわけだよね、うん、で YouTuber がいてで、ここから今暗号資産のここに来てるここに Web3 が来るわけですよ。ここあとメタバースは仮想の現実で NFT は何でもデジタル化してそれを売っちゃおうみたいなマーケットができてるわけですよね。で俺知らなかったんだけど NFT って絵画ばっかりだと思ったの、はいはい、絵を売ったら絵ってのもさもうなんか1分ぐらいでできちゃうような絵を何十万何百万で売買できるみたいなのが 1,2 年前に噂でバーって広がっちゃったからこれ儲かるってバーって今それね広がって今ちょっと下火なんだけどまた私は持ち上がると思います。それはなぜかというと絵じゃないものが NFT 化できるっていうふうにもう分かってきたから。例えば自分の日記も NFT 化して売れるんだ。へえ、声も音楽も。あ、そうそう、どっか の芸能人だか何だかアニメキャラだか分かんないけどさ、おはようっていう言葉をさ1回2000円で何十個も売れたりするわけよ。すごいですね。それが NFT らしいぞそういうので売ることも買うことも NFT でできるっていうのが分かってくるのが当たり前の時代になってきたらこれもう1回あのなんか流行ってくるんじゃないかなと思ってる。 DAO はさっき言ったあの中央集権型の、みんながアクセスそこにサーバーに行くんじゃなくてもう勝手に自由に、だからこれこっから先は Web4 なんだけど、うん、でここの Web1 は一方の情報を流すだけ、うん、一方に情報を流すだけ。 Web2 は双方向でやり取りができる。 Web3 は分散型に広がっていく。で Web4 っていうのはそうもう今度分散とは言わないね。もうめちゃくちゃどういう世界になってくるのか俺もよく分かんないけど、この後続いていく中でじゃあ直近に私たちが今いるのはここでしょ。こっからここに入っていく間にじゃあスマホが生まれてから SNS が誕生する時のようにこれが生まれてからここに行く間に何かビジネスをやった人が儲かるんじゃないのかなと。三木谷さんは物を売るっていう時代、こっからここに行く時代に楽天を作った、ちっちゃな事務所から作った Facebook っていうのは大学生の中だけでできた。それと同じようにこれを見ていただいている皆さんもこっからここ行く間に何かを仕掛ければそれが全世界に広がるかもしれないよというのが今日のお話です、はい、じゃあ何やったらいいの。いや、おい、あと分かったら俺がやるよ分かったら俺がやるだけど、ヒントはじゃあ例えば NFT のなんかヒントは NFT 化する専門業者が身近にいたら自分の持ってる例えばお習字の先生は習字を NFT 化するとかさ、はい、あの講演してる先生がいたら自分の講演を NFT 化するとかそういうふうにお願いするじゃん、うん、じゃあその NFT 化する専門業者がいたっていいんじゃないかとか。もうそれが答えみたいな感じじゃないですかまだまだ他にもいっぱいあるけど、はい、じゃあ NFT ってどこで売買してるの、うん、ってみんな知らないんだけど
LINE とか、LINE とかですぐできるんだよ、うん、これが知らないんだよ、みんなね。 LINE でもう NFT 化して売買できるわけ、うん、ただ弊害があって、あ、楽天でもできるんだよ、うん、弊害があるのはそこの中の暗号資産コインでやらなきゃいけないんだよね。あ、それがちょっと世界に広まんないよね、うんうん、世界で、やっぱり使える通貨で暗号資産で売買できる、NFT 化できるサイトに行ってやった方がいいと思うけど、そこには英語という弊害があって、うん、日本人が弱いところで入っていけないけど、もうそれは Google 翻訳でも何でもいいから、ちょっとそういうので日本語化して NFT の最初のやり方を勉強されて、そこからもう本当にだって0円1円から売ってるから、そんなのでやり取りをしてる間に次の段階に進むっていうのが今やったらチャンスだけど、もう 2,3 年後に始めたらもうみんながやれること、できること、もう要するに YouTube の一番最初よ。みんなは誰でもできたのにもかかわらず、アップする人って最初って少なかったじゃん。全然いなかったんです。本当にひどい動画多かったよね本当ひどい動画多かった。あの動画からでもやってる人が結局ウーム作ったりしてったわけだから、それと同じように今この中で何が自分の得意分野になるのかなって言って、ちょっと考えてビジネスチャンスで今ことを起こせばいいんじゃないかなというふうに最近非常に感じてます、はい、でじゃあこの中の暗号資産とかまた別な話、別な機会にもう一回しようと思いますけど、こっちの世界はまだまだ私も勉強不足でわからないので、今この辺ね、 Web3 のこの辺で、何かチャンスがあったら俺もやろうかなと思うんだけどさ、うん、別に金儲けでやろうっていうんじゃなくて、もう面白いよねこの世界って。うん、いだってさ、ちょっと変な話だけど、さっきのおはようとかおかえりって言葉がもし1日さ5個ぐらい売れたら、2000円で5個ぐらい売れたら1日1万円じゃん。すごいですよ。で NFT で上げたら30日間1ヶ月何にもしてないで遊んでていいわけじゃん、はい、毎日1万円以上がチャリンチャリン入ってきたら生活できちゃうでしょ。なんかそんな時代、もちろん大変なんですよ、大変なんだけど、もう趣味の域でちょっとできちゃうことかななんていうふうにつくづく最近思ってます、はい、ということで、今日は誰でもチャンスがあるというお話をしました。でまた、詳しくですね、お話をしてみたいなと思いますのでご覧ください。ご視聴ありがとうございました。